この男は柳田拓海容疑者です。喜多方町牛のタクシー運転手です。柳田容疑者は今朝6時過ぎ、まず宮崎県喜多方町の建設作業員花畑誠さんの家に押し入りました。そしてここで猟銃を発射して花畑さんを死亡させ、花畑さんの妻にも怪我をさせました。その後、車に小学生の自分の子供2人を乗せて喜多方町内で包囲した警察官に発砲して逃走しました。この逃走は6時間余りに及びました。4人苦労者で、あ、今そのガードレールを突き破って道路の下に落ちました。警察官が、そちらの方に、こちらの方に、道路の方に出ているようです。これはすごいスピードで出てきます。車とぶつかりました。パトカーでしょうか、車とぶつかりまして、さらに逃走を続けておりますが、今止まりました。警察官が今出ていきますが、車はさらに逃走しようとしておりますが、今警察官が突入しておりますが、またそれを振り切って逃げております。あ、警察が突入しました、車に、警察が突入しています。この事件で警察官6人が軽い怪我をしました。なお2人の子供は無事でした。警察の調べでは、柳田容疑者と殺された花畑さんは妻同士がパートタイムの勤め先が一緒という中で、柳田容疑者と口論した妻が2週間ほど前からこの花畑さんの家に身を寄せていました。柳田容疑者は家を出た妻を連れ戻そうと今朝花畑さんの家に押しかけました。そこで止めに入った花畑さんと揉み合いになった。その時銃を発射したということであります。警察では明日にも殺人の疑いで柳田容疑者を再逮捕することにしています。